さんこんにちは、江戸です。今日はキハ181系特急信濃と題してお送りします。特急信濃は1968年昭和43年10月1日名古屋と長野を結ぶ特急として誕生しました。500馬力の強力なエンジンを積んだキハ181系が導入されました。1971年昭和46年4月からは大阪・長野間を走る列車も追加され、東海道本線上を豪快なターボ音を響かせながら爆走する姿を小学生の頃眺めていました。1975年昭和50年3月に振り子型電車381系に置き換えられるまでの短い間でしたが、その力強い姿は忘れることができません。キハ82系に比べると直線的なデザインが多くなり、屋根の上に乗せられた放熱用のラジエーターも迫力があってさらに力強さが増したような気がします。登場当初は9両編成でしたが、1971年昭和46年からは10両編成が2往復、7両編成1往復となっています。うちのレイアウトでは勾配がきついので10両編成にすると少し厳しいです。10両編成にするとなるともう1台モーター車を連結する形になると思います。まさか補機の機関車を連結するそんな信濃走ってませんでしたからね。機関車を連結したらあの特急になってしまいますので、さすがにこれはまずいですよね。ご視聴ありがとうございます。いいね、チャンネル登録お願いします。コメントもお待ちしています。